の箱研究所の磯野です。今回はアースクエイカーデバイスのテンタクル紹介したいと思います。こちらのペダルですけども、アッパーオクターブサウンドを付与するといったね、非常にシンプルなもので、つまみはなくてもね、スイッチだけになります。ちょっとどんな感じの音か早速鳴らしてみたいと思います。ギターはストラトキャスターで、アンパークリエイターのアビタです。手前にね、ファーズフェイスと、後ろにね、プリアンプ乗ったいつものボードをつないでおります。ではとりあえずね、クリーンサウンド鳴らしてみます。こんな感じで、もう純粋にアッパーオクターブのサウンド足すようなねイメージです。僕今ボードにオクタビア入れてるんですけど、例えばオクタビアの場合ですと、じゃあこのテンタクル出します。オクタビアの場合ですと、今セッティング自体はね、ボリュームがだいたい10時ぐらいで、ブーストは0なんですよ。なんですけども、やっぱちょっとね、こう歪んでるような感じがちょっと出るんですけども、このテンタクルはクリーンサウンドにアッパーオクターブサウンドを足してるような印象になりますね。で今ちなみにつなぎ順なんですけど、ギターからファズフェイスで、その後にこのテンタクル入った後に僕のボードにつながっているという状態で、今はクリーンサウンドに鳴らしましたね。でこれね、ちょっとクランチさせたサウンドに一回踏んでみたいと思います。手前にね、テンタクルですね。今はだいたいクランチしたサウンドに踏んでますけど、これね、ファズ、今ね、ベンダーワイヤルですね。エレハモの部分ちょっとつないでますので、一回それで歪ませた上でテンタクル踏んでみます。で今はね、ストラトのディアピックアップで弾いてる、ブリッジ側のねピックアップで弾いてるんです。これね、このアッパーオクターブ系のファズは、ストラト糸でネックフロントピックアップで弾くとね、特色がよく出ます。じゃあディアピックアップでちょっと一回弾いた後にフロントピックアップに切り替えてみます。で今ですとテンタクルの後にエレハモのねベンダーロワイヤルが来てるという状態なので、歪みペダルの手前にテンタクルが来てる状態ですね。今度手前ね、ファズフェイスを踏んだ上で、このテンタクル踏んでみたいと思います。手前に歪みが来ても後ろに歪みが来てもきちんとね、こうアッパーオクターブサウンドを付与できる鳴り方っていうんかな、このアッパーオクターブ一応上のサウンドの鳴り方というのはやっぱちょっと違いがある。踏んでるペダルもね当然違うので変わってはくるんですけども、どっちにつないでも全然いけますね。このねアッパーオクターブサウンド、そのオクタビアとかもそうなんですけど、このねギターボリュームを絞った時のサウンドですね、結構面白い音が鳴ります。リングモジュレーター的なサウンドって言いますかね、鳴らすことができます。ちょっとギターボリュームを絞った状態で一回鳴らしてみます。ギター中の場合だったら、では7ぐらいに絞ります。9ぐらい。で今ギターのねトーンが7ぐらいなんですけど、これをね例えば3ぐらいまで絞ってギターボリューム10で弾いてみます。トーン上げます。
ギターボリュームとかトーンですよね、使うことでオクターブの鳴り方っていうのかな、その金切り音的なサウンドと言ってもいいかもしれないんですけど、雰囲気が変わりますね。なのでお気に入りのペダルがあったとして、その前後にねつないで踏んであげることで、こういうねなんかすごいエフェクティブで、僕的には結構トリッキーなサウンドにも感じたりするんですけども、鳴らすことができるのはね非常にいいかなと。で純粋にこれ自体で歪むわけではないので、他のねペダルと組み合わせても、変にぶつかり合って音作りがしにくくなるというようなね印象は少ないペダルですね。で個人的にはなんですけど、例えばこういうアッパーオクターブ系のペダルつなぎまして、ギターボリュームもねちょっと絞ってでね、それこそフェイザーとかねやっぱかけるのは僕結構好きですね。過激なフェイザーでも面白いですね。でギターボリューム例えば10にすると、こういったね単音フレーズなんかにやっぱ絡めてあげてもいいし、アッパーオクターブ系で言うと、それこそオクタビアもあるし、以前弾いた分だったらねファズマンとかあるし、いろいろあるんですけどね、本当にこう歪まない感じでこのアッパーオクターブサウンドを簡単にね付与できるという手軽さはねすごくいいなと思いますね。であとラブペダルもね確かこんなようなペダルがあったと思うんですよ昔。でただそっちはねどうも位相が反転する、エフェクトオンにすると位相が逆になるっていう話を聞いたことあるんですが、このテンタクルに関してはエフェクトオンにしても位相の反転はなさそうですね。検知器で調べても大丈夫だったんで、もう位相をね気にされる方であっても、全然使っていただくことができるのはいいところなんじゃないかなと思います。こんな感じでですね、すごくシンプルですね。もうエフェクトのオンオフだけでもうこういうサウンドが得られるというのはねありがたいですね。それとあとねこのペダルの特徴としてはスイッチがねフレキシスイッチングって言って、踏み方でねラッチ方式とモメンタリー方式切り替えれるらしいんですよね。どういうことかっていうと、普通にエフェクトオンオフですね。ラッチ方式の場合だったらこんな感じでオンオフすればいいんですけど、モーメンタリーの場合だったら、踏んでる間だけエフェクトオンになるっていうのがこのスイッチアクションだけでいけるらしいですね。押してる間はオン、離すとオフという感じでね、それがほんとスイッチのアクションだけで切り替えができるという分ですね。一応ね電子リレー式のスイッチを使用してるらしいので、一応電源供給ですねしないとダメよってことなので、今はパワーサブから電源を取ってますけど、一応その電源だけちゃんとね繋いだ状態で鳴らしてくださいねという分ですね。この手の分だとバイパスサウンドめちゃくちゃ変わるんかってとこなんですけど、そんなになんか気になるほどではなかったですかね個人的には。本当よくできてるなというね、今鳴らしたようなアッパーオクターブサウンドが欲しい方であればこれはね非常に使いやすいというか、迷いはないんですよね。つまみがないんで、ただ単純にもうフットスイッチを押せばねこういうサウンドが得られますので、こういったねアッパーオクターブ系のエフェクターを探している方であればねぜひ試していただくといいんじゃないかなと思います。今回はアースクエイカーデバイスズのテンタクル紹介いたしました。最後までご視聴いただきありがとうございます。ではまた。